されなくてもいい Oh no no おかえりも休みもその場で言えたらどんなに幸せだろう Just want to stay with you でもね携帯に君の名前が光るたびに Ohいつだって一人じゃないんだよって教えて